鳥を迷子にしてしまった飼い主さんをどうか責めないでください。SNS で責め立てる声を見るたびに、怖くて助けを求められない、情報を発信できない、と、一人で抱え込んでしまう飼い主さんがいます。今、私たちが本当にすべきことは、責めることではなく、起こってしまった現状にどう対処するか、目の前の命をどうやって救い出すか、です。まずはリポストや拡散で、情報の網を広げること。そして小さな情報でも寄せてくれた方に心から感謝をすること。なぜ保護しなかったの？安全な場所に置けたはずでしょ？そんな言葉が、情報を提供しようとしてくれた人の足をも鈍らせてしまいます。鳥のためを思って言った言葉が、結果的にその命を縮めてしまう。そんな悲しい連鎖は、もう終わりにしませんか？困っている人を助け合い、少しの善意に感謝し合える。大切な家族が、一日でも早くお家に帰れる、そんな優しい世の中でありますように。